やったろ。言葉が出ないよね。やばい、やばい。こんにちは、ケイスです。どうです。今回なんですけれども、はい、最近、うん、お仕事の方ね、そうしたね、忙しくなってきてるわけなんですけども、うん、休暇を取ろうかな、うん、うん、で、アンダーさんもね、もう辛すぎて、うん、血芸が剥げ上がっちゃったみたいなね。いいことだ。いいことだ。VIO なくなっちゃったみたいなで、そう、休暇を取ろうということで、うん、ちょっと温泉いいっすね、使って、うん、ゆっくり休もうと思って、うんうん、アンダーさんもじゃあちょっとお願いします。マッチョですね。マッチョなの着てますね。エセですね。本当なんかもうデーニングたまっちゃってもうやばいですね。本当どこ行くんですか。箱根です。おー、温泉街、うん、温泉、うん、ここから箱根近いんだよね。うん、30、40分でね、うん、箱根行っちゃうから。あ、それも、うん、そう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 、本当にヒュッて行っちゃうから。あ、じゃあもうすぐだ。そうそうそう。しかも今回予約したところが、うん、もう飲み放題。飲み放題。もう全館どこでも飲めるらしい。そうそう。あ、じゃあ旅行だ本当に。もう、飲めるし、ゆっくり温泉に使って、うん、まあお日々の疲れを。いや、外。でも本当ですね。24時間働きません状態じゃない。昭和選手ですよ今。月火水木選手。月火水木金土日。月火水水木金。あ、そうそうそうだ。それだ。今そんな状態ですもんね。はい、まあ、ちょっとね今日は。日頃の疲れを癒しに、はい、行って、ちょっと楽しい Vlog 撮れればと思うので行ってみましょう。よいしょ、よいしょ。いや、なんか久々ですね。ね、あれ何で行くのって。そ、いや、ないか。ロサンゼルスもリュウちゃんだもんね。そうだね。終盤か、ロスの、ロスの終盤は。あ、そう、ロスの終盤だ。あの感じだ。もう今動画出るか出ないか分かんないやつ。最後途中で続きますって言ってそのまま全然進まないってやつ。今あの雪中キャンプに毎週5週連続ぐらいで行ってるから。そうだよね。 それで2泊3日取られるじゃん、うんうん、そうするとね、もうあの気合い入れないとダメだから。そうだよね、うん、なんかあのいつも俺ら共有してるようなスケジュールを、うんうん、だからこのスパンで雪中キャンプ行って2人は大丈夫なのかっていつも思うもん、ね、やばいなと思って。そうだね、僕らも行き過ぎちゃってるんでちょっと、うん、今日はね、うん、そうだね、箱根でね、温泉でね、うん、箱根とか久々だもんな。しかもなんか飲み放題でしょ、しかも、うん、国内旅行に行くのは初じゃない。確かにね。あ、確かに。いや、今まずミーティング中ですね。雨がパラってるね、ちょっと天気が微妙だけど、これはこれで、ね、これ箱根も幻想的ですよね。ね、幻想的な感じになっちゃうんじゃねえの。あれ、ハッシュタグキャンペーンってあの今自分やこの前やってやったやつだっけ。あ、そうですよね。めちゃくちゃの感じだね。これが最近やっぱなんか人が増えたせいで、うん、なんか身長確認とか、はいはい、なんかいろいろあるじゃないですか、うん、長いねやっぱり、ね、にしてもこんなにかかるのかな、うん、さっきのミーティングとまた別のミーティングってことですかね。そうそうそう、今だからこれ連続してあるんじゃない、うん、でもなんかちょっとふーっと思ったらすごいいい天気みたいな。いや、まあ、もうちょいですからね。
ペーン。筋肉痛がもう今やべえから、ね、これ車に登るのがもうパーソナルで、これはもうね、どっぷりと使ってね、いい温泉にね、うん、確かに温泉筋肉痛いってもね、確かガツンとほぐして、はい、箱根って言ったらもう温泉だもんな、はい、久々に行くことがまず温泉だもん。俺も久々だな。そうだね、俺もだいぶ久々。僕、湯田行ったら、レッサン行って、ルパーに。箱根、めっちゃ雪じゃないですか。え、これあ、すごいすごいすごい。あ、すごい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 。ちゃんと。あ、すごい。やったろ。これ、俺の知ってる箱根じゃないよね、これね。やってるこれ。ここ。持ってみてください。え持ってみてください。どこ行こうとしてるんですか。おぉ、無視すりゃいいと思ってんな。おいおい、どこ行ってるこれ。俺をどこに連れて行こうとしてるんですか、今。ミーティング長かったっすね。長かったけどさ、今俺、千と千尋の気持ちがわかるよ。トンネルの向こう側、みたいな。名前の代わりに金玉取ってもらえばいいじゃないですか。それ最後戻してもらえんの俺、思い出したらちゃんと思い出したね。あ、なくなってたってどこだと思います。いや、もうこれあれでしょ、新潟でしょこれ。本日アンダーソン雪中キャンプに連れてこう。今緊急で動画を回してるんですけども、はい、アンダさんね、うん、最近ちょっと疲れてるから、ね、あの温泉に連れて行こうっていうふりをして、うんうん、どうするんですか本日は。はい、アンダさん、温泉旅行に連れて行くと見せかけて雪中キャンプ連れてっちゃおう。喜ぶぞ。もうすぐなんだか来るからね。そうだね、30分ぐらいでね、しようかな。もう準備はね、万端なんで、うん、連れてって、もう本性をね、すっぽんぽんにして。すっぽんぽんに、暴きに暴いて。暴きに暴いて。やっていきましょう。はい。じゃあ楽しみですね。よし。もうすぐで準備しましょう。いや、死ぬど。死ぬど。もうすぐ行くと、僕らがいつも行くスーパーと、あのホームセンターもあって、なんか防寒具とかください。いや、ほんとよ。俺信じないよ、ほんとこれ。いや、初めてだよ。だから、俺多分俺テントで次の日の朝、起きてないよ、きっと。いや、その分の後、僕らも持ってきてる準備ちゃんとしてある。ちゃんと持ってきてある。あ、そうなんだ。いや、良かったっていうか、箱根気分で来たからね、今これ。アンダさん、仕事に入るとグーってなるから、いや、そうそう。いつバレるのかヒヤヒヤしてる。と回しっぱなしにしてたんで、全然気づかないから。いや、だから、すごい YouTube、なんかイヤホンしてたからさ、うん、何話してるのか全然、だから2人が何話したか分かんなかったけど、ずーっと動画回してるから、これが YouTuber 魂っぽいね。すげえ長尺撮るんだなと思ったら、まさかのこんなことになってると思わなかったね。てか、すげえな、雪。アンダーさんと雪。合うと思うんだよな、白いし。いや、適当すぎだろ。肌白いからって。白いから。行ってみましょう。行ってみますか。え、こっからじゃあスーパー。そうですね、買い出しして。はい。何飲みます。まあ、じゃあ雪に合うもの。おー。新潟といえばね、日本酒がいっぱいありますから。ああ、そうかそうか。ハセさん、何買いました。え、何買いました。これ、はい、まずはあれだよね、防寒具。防寒具ですよね。防寒具。箱根
装備じゃ多分新潟には対抗できないから、うん、こんなのも買っちゃってもうでかいからさあのもうサンタさんに待つ大きさだよねプレステ2ぐらい入りそうだよね。だいぶ入りそうだよね。あのもうそれがあれば、今日幸いにも気温がそんなにあの低くないんで。いや、まあでも今何度？ 8 度。いつもはどんぐらいなの？まあ、ゼロぐらい。寒いな。よく連れてこようと思ったよ。大丈夫ですよ。え大丈夫ですそれが怖いんだよな寝ることに関してはもう完璧なんで、あもうそこはね信用してると、信用しないともう朝起きれないから目覚めてこないよドキドキですよ話旅館だと思ったから旅館みたいなもんよ、うん、雪の中のテントは旅館じゃねえ温泉はないっす、温泉ないのお風呂なし、設営して一回温泉行くか、うん、明日入るか、明日気持ちよい温泉になるんで、お宿はこちらでございます、こちらでございます、お宿これん、いえいえ、こちらでございます、これか学校じゃねこれ学校、アンダさんの幼稚園しか卒業してないって聞いてるから、やっと小学校入学でございます、逆によく俺入学できたよ寛容な会社ですね結構本日は雪原学者さんに、はい、お邪魔して、お邪魔して、あこれ本当に宿なんだ、そう、 あっちにキャンプ場があるんで、ああなるほどね、へえ、最悪ここに逃げ込めるから、うん、あ確かに安全じゃん、全か、うん、学校基準だ、心配ないからね、いやいや不安ですけど普通に箱根と言われてここに来てんだから超不安だよね、ではでは受付して設定していきましょう、よいしょよいしょ、レッツゴー、例えばよいしょ、リノベーションリノベーションしたみたいですね、うん、フルリノベ、この中にグランピング施設もあるし、グランピング、あじゃあ校舎の中に泊まれるってこと、そうそう部屋でね、すげえ修学旅行だ、あこれどこでいいんだ、そう、あそうだね、いや定額になっちゃうんですよ、アンダさん、ぜひお願いしたいよねお疲れ様です待っててやめなさいよ、チンチンパンパン入ってもやめなさいってもうよろしくよろしくお願いします、じいさん、はい、おじんじんさん、おじんじんさん、けんちゃんよろしくお願いします、よろしくお願いします、今日はあのアンダーさんっていう仲間なんですけど、アンダーさんを箱根に行くって言って連れてきたんです、なるほど全然方向違いますけど大丈夫ですか、なんか聞いてたらこんなことになってました、ね、いきなり雪景色になってここどこだったって新潟って言われて全然新潟装備じゃないです僕、あ大丈夫です、まあ、もうさっきコメディ買ってきたんでよろしくお願いします、よろしくお願いします、よろしくお願いします、どうですかアンダーさん本日の宿箱根です、言葉が出ないよね。不適されてます。不適されてます。でもいいよ。かわいい。かわいい。いやこれねコメディで買ったけど、マジでこれなかったら終わってたね。マジで。革靴だったもん。なんかそうなんですか。なんかねヒートテック。あヒートテック。しかも半袖。半袖のヒートテック。いや箱根じゃそれぐらい十分でしょ。あったかかったし。新潟はこんななっちまいます。僕も上着あるんで。うん。あとで出します。いやもう剥ぎ取ります、ね。普通に。じゃあ設置していきましょう。設置を。設置って中を設置する？うん設置していきましょう。なるほど、ね。とりあえずじゃあボールをガンガン取り出しちゃって。オッケー。これこれこれ。使っております。雪が全然ないね。すごいね。幻想的だけど。もうだって下シャーベットだもん。ね。ガチガチ。ちょっと寝転んでみてください。めっちゃやだ。絶対にやだ。スウェットだし。本当だよ。びちょびちょになったらカチカチになっちゃう。できたぞー。今日の我々の天気上。どうぞ。いいよ。ここ箱根か。湯本。でもすごいね。めっちゃ広い。いいでしょ、うん、これが箱根湯本、箱根湯本
箱根湯本。箱根湯本。まだ登ってきますよ。あ、まだ登ってくるんだ。ゴーラーなんで今日来てる。多分反対方向来てるね、もうね。ほとんど。やめとけ。ただ、緊急事態を申します。アンダーソンの椅子忘れました。アンダーさんの椅子忘れちゃいました。え、椅子がない、椅子忘れちゃった。でも大丈夫です。僕ロームのストレージボックスで、うん、僕にそれで大丈夫。確かにね。あ、ロームそれでもう何でもあるから、うん、びっくりした。ワクワクしすぎて忘れたんでしょ。もう寝床だけやね。寝床寝床って、まあ、寝床さえなんとかなってれば、うん。アンダーさん元気ないよ。初めてですか。今日体力がなくなったんだ。じゃあほら箱根に旅行、なんか旅館に泊まるって言ってたじゃん、うん、だから体力持ち合ってなかったよね。何してきたんですか。気合がね。ああ、もうバキバキまで仕事してきた。そうそうそう。もう絞りに仕事してきたから。もう移動中もね、ミーティングやる。何やろ。ほんとよ。今日酒飲んで、ね、雪降って、嫌なこと忘れて、嫌なこと忘れて、嫌なこと忘れて、じゃあ、ね、まあでもすごいよね、本当に、こんな感じで、ね、大丈夫ですか？大丈夫です。ここから体から温めていきますか？よろしくお願いします。お願いします。それではそれでは、どうぞ。おはようございます。キンキンに冷えてながらキンキンだね。風雨爽快にしてね、我々は、はい、風雨爽快にして。アンダーさんは大好きなレサワで、レサワでレモンド、うん、アンダーさんお願いします。お願いします。そうですね、今日は休暇ということで、また新潟まで連れてきてもらって、テントを一から立て、荷物も運び込み、はい、やっと飲めます、はい、これからも頑張っていきましょう。キャンポイ、キャンポイ。鳴らすね。鳴らすね。来ましたね。俺もジム帰りなんだよね、格好が。ジム行ってきたんですか、さ。ジム行ってきた。あ、なるほど。だから筋肉痛だ、筋肉痛だって嘘ついてたんですか。いや、おかしいじゃん。おかしいでしょ。週いくつ行ってました。週5で行ってますね。はい、出ました。はい、嘘じゃないから。普通に。はい、飲んで飲んで。飲んだら嘘じゃんよ。じゃあ。つけましょう、つけましょう、ちょっと寒いから。おいしい。これで暖かくなるんで。よいしょ。いい音してますね。してますね。食べていきましょう。ほい。ほな。おお、すげえ。野口さんで買ってきた海鮮ですね。うまそう。こちらもあります。ありがとうございます。ホタルイカ。ね、アンダーさん、ホタルイカ好きですかって聞いたら、うん、そういうの大好きだって。なんだっけそれ、アナ雪か。アナ雪ね。どこにも手口のない。オーケー、醤油。はいよ。紫、紫でさっきもらったやつね。開いてねえんだな。開いてねえんだね。いいね、アンダーさん。新品だもんね。ラララライ。いやこれ、醤油ネギじゃん、死んじまえよこれ。確かにね。ホタルイカに住みそう。はい、どう、あえちゃっていい。あえちゃってください。あえちゃってくださいよ、アンダーさん。混ぜながら。煮物ですね。それを酒のあてにして、うん、それを酒のあてにするの。あ、うまそう。あ、うまそう。いや、だいぶうまそうだね。うまそう。これ絶対うまいやつ。よし、おなおな、いただきます。いただきます。じゃあアンダーさんのAでそれで、これも行こう。見つけた。いただきます。まあ、うまっ、うまっ。もう初物ですからね。あ、初物なんだこれ、うん、やっぱ酢味噌だね。うん、うーん、やっぱりさすがに。うま、
これはうまいわ。うまい。うん。マジうま。ね、うん。ブリンブリンだね。うん。あ、残ってた。もう終わった？うん。あ、ある？うん。あ、ここで待機し。ネクストバッターズサークル。暖かくなってきました。めっちゃ強くなってきた、ね。うん。イカも甘い。あ、イカまだ知ってない。ありますまだ。あ、もうない。あんま。あ、飲む。はい。はい。クストバッターズサークルでみんな肩温めてるやる気満々試合できそうなぐらいあのベンチが一番やる気あるからほなほなお刺身も食いながら、うん、今日はお鍋をやっていきましょう。ありがとうございます。鍋いいっすね。よいしょ、やっていこう。やっていこうよ。ではでは本日はおでんをやっていきます。お願いします。今もう下で辺もうネクストバッターさん、ねね、このスタイル初めて見たもん俺これをもうボコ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 入れて、うんうん、ここで温めていきましょう。 OK、 okay. なんでもう向きまくってください。はんぺんぐちゅうでする。ぐちゅぐちゅう。じゃあ何かこう破ったりすんのかなみたいな。1個パンパンパンに入れちゃっていいですよ、うん、パンパンに入れちゃっていいです、はい。びっくりした。先生ですね。待って。やめて。どこでも静かちゃん。あ、でも。あかね。分かれてた。うずら店入ります。厚切り卵。厚焼き卵。ナイフ持ってるよ、いいか。開けれるでしょ。いや、これ絶対ね開けられないと思うんだよね。集合で鍛えてんだよ。いや、そんななんないじゃん。切れ目がねえんだこれ。テレテレンテンテレテレテレンテンテレテレンテイカタコ坊主入ります。イカタコ坊主。紅生姜揚げ入ります。それもうまそう。これ絶対うまいでしょ、うん。もう永遠とハンペンって戦ってるの俺。Kさんと太郎さんとのコラボもそうだったけど、うん、大和くんのおでんはほぼ練り物なんで。ああ確かにね。あでも、まあ、練り物はないからね。高タンパクなんで。ん？高タンパクなんで。高タンパク。ジムやるもん、ね。このこいつも入れちゃうから。はいはい。このもう早い話してと。マシマシおでん。マシマシおでん。あったよかったよかった。アンダさん、シューマイのおでん食ったことあります？ない。初めて見る。マジ？いや、ない。初めて見る。バカ野郎にうまいっすよ。え、二人ともシューマイ入れるんだ、うん、おでんに。チンポ向けっぞ。え？びっくりすぎて。びっくりすぎて。びっくりすぎて。ここに白だしを。うわ、うまそう。入れて、あとでまあ味は調整して。そうだ、水入れ。なるほどね。お水も入れて、よし、それでは火にかけていく。よいしょ、よいしょ、まあ、この間食べていきましょう。はいはいはい、はい、OK、よし、はい、待ちだね、しばらくおでんが仕上がるまで。うん、なんかチンゲある。ん？どこどこ。これでこれ絶対チンゲだよね、これね。チンゲだ。誰誰誰。え、アンダーさん、ちなみに俺、V も I も O もないよ。ん？リュウジだ。飛びつきでしょ。リュウジかニグロだ。兄貴だ。兄貴。兄貴。兄貴の地毛だ。地毛。そんな長かったっけ。ニグロ。何。さっきめちゃくちゃ面白かったあったじゃん。怒られると思ってやめたし今。ブレーキかかったもんね。ネクストバッターズサークル行きます。うん。すげえペース早いね、今日。うん、だってもう3枚目でしょ、これ。うん、俺の2で。あ、2なんか。うん、びっくりした、今。俺でやったらもうマッチョだしね。アンダーさんと違って。アンダーさんと違って。3回パーフェクト行ったぐらいで、2期なんだけど。ガチガチの筋肉そうだもんね。2人してずーっと、昨日、喘いでたんで。うん、あー！じゃあ絶対やってパーフェクト動画送ってくるじゃん。うん、
やばいもんね、あれね。わあ。はい、吐いたもんね。はい。一番最初でしょ。でも酸欠でね。吐くんだよね、本当に、うん、パーソナルって。アンダーさん吐いてやめたんでしょ。やめた。いやだってもう絶対健康に悪いもん。あれ。怒られますよ、トレーニーたちに。トレーニーたちだってもう命削りすぎだもんだあれ。うまい。もう今日はね、あるんです。何ですか？健康もうトレーニーと言ったら。うんうん。確かにいいのあるね。よいしょー。糖質 100% でしょこれ。糖質だよね。ちょっと泣いてくからね。すごい悪くなって。アルコールなんで。アルコールなんで。うん。カゲトラ。カゲトラ。純米酒。日本酒アンダーさん大好きだよね。だ、うん。うん、合わせます。ああ、なんだっけこれ、奇跡。奇跡。はい、どうぞ。どうぞ。ちゃんちか。ちゃんちか。バリウマ。バリウマ。いやいやいや、剥がさないと抜けない。え、どういうこと？あ、そういうことね。日本酒飲んだことあります？ないんですよ。そこまで。どこにある？どっかに引っかかりがあって。あ、そこか。あ、いいよ。オッケー、オッケー、オッケー。いや、そのままいっちゃう。そのままいっちゃう。なんか、自分の手柄にしようと思って。どう？オッケー。ポーンと。ポン？いい音。おい！カゲトラさん。飲んでいく。満足みたいな持ち方しますね。重いんだよねこれ。血だな。いやいいですね。血だな。血ですね。いい音。いいですね。ちょっとなんか量。おかしない。間違えてる。お願いします。ようこそ箱根へ。ここゴーラへ。ゴーラかここが。うん、うわあ、いいね、酒だ、ちゃんと来るやつや、うん、ねえ、もっと純米のね、なんかすっきりした感じだと思ったら、いやでもキリッとしてるね、キリッとしてるね、うん、これは飯に合うよ、新潟の酒だ、これ合うね、おでんだよこれは。これはおでんだよこれ、おでん、うん、うまっ、煮えてなんぼのおでんべよ、よし、あこれね、イカも、うん、イカもいい、うん、イカいい、あ、うまっ、合うな、うーん、これ飲むのがいいね、これ、うんうんうん、香りが、うん、これ結構飲みやすいね、うん。危ないな、これグビグビ飲めちゃうかも。安藤さん、そう、買うときにさ、うん、なんかもっと脱菜みたいな、そうだね、うん、フルーティーなやつが好き、うん、無視してこれ買ったんで、ね、そう思ったもん。純米酒ってなった。そうそう、なんか普通に、うん、あ、例えばアンダースもっと甘いやつ好きですよねって言われて、うん、あ、そう脱菜みたいなやつ好きなんだよねって言ったら、うん、じゃあこれかなとか言われて、違うじゃん、絶対違うやん、これと思って、磨いてないやつ、磨いてないやつ。で、途中までね、港屋トウスケ持って、そうだったね、純米大吟醸で、うん、あれはだって甘いんでしょ。うん、甘めなんだ、うん、フルーティーのもう水ですよ、水なんだ、うん、そんなグビグビになっちゃう、まあ、これも結構飲みやすいけどな、ね、うまいね、うん、でも普通にご飯に合う、うん、いいよね、新潟のお酒はね、うん、早いっすね、食中酒なんだ。早いっすね、早いっすね、今日だって一番少なかったね、そういえば、あんたら、ん、餅好きよ。なお前ら何何のこと覚えてないから、ね、い覚えてないよ、日本酒をこれに入れて今思い出したわ。何で、何大暴走したよ。いや餅好きなんてもう記憶にないですよ ね。俺が一回12時にお餅つき、うん、抜けて、うん、2時ぐらいか2時半ぐらいに帰ってきたら、うん、もうベロベロだったから、
あれはね、これ弁解し、ケイチ君悪いあれ。ケイチ君、多分途中から楽しくなってテンションが上がったんだろうね。うん、いきなりこのもう焼酎持って、うん、飲むぞーってみんなに次始めて。しかもこれでね。そうこれで今リンクしたもん。あの時だ。思い出しちまった。あの日アンダーさん何したんでしょう。いや、あのおとなしく帰ったよ。あれはあれはでもねだいぶやばかったね。俺成人式以来の大泥酔だったあの時。大泥酔。大泥酔。だって記憶がないもん。本当に本当に記憶がない。もうまああれだったよ。日本酒をみんなに。おい飲めよーっつって俺が、それはやばい。だってあの発だね。あの二郎が怖がってたもん。田中さんが怖いって。まあそんな口調じゃないけど、うん、なんかもう飲めましょうよーみたいな感じで。ああ言われたわ。なんかウイスキーもわけわかんない濃さで飲まされたって言ってるの。違う違う違う、それは覚えてる俺。二郎くんが、うん、なんかあのお酒マンハイボールやりましょうよとか言って、炭酸入れなかったんだよ、うん、ほぼ原液だったんだよね。そうそうそう、それを二郎くんがじゃあなんか飲むふりして飲まなかったの、うん、飲んでねえんだよって言って、そうで俺がそれ一気に全部飲んだよ。それで二郎くんが、うん、もう怖い俺こんな原液飲んでる人初めて見たみたいなって言われて。お正月ですね。ね、正月ですね。あれは本当にお酒に飲まれた一日でしたね、うん、時は。一方彼はパンツ一丁に反転でベルトして奥さんにずーっとこれコネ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 してでもねあの時ねいいすごいいいもの見てよ本当に本当にね奥さんのこと大好きだなと思ってコネコネ全く覚えてない。もうすごかったよねこんなコネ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 カットでいいじゃん奥さん奥さんなんだ自分で編集するのに。あの2時間で何があったんだってぐらい。確かにねあのお餅つきやばかったね。ね本当に、ね、またやりましょう。そうね、うん、家族連れてきてね、うんうんうん、そのイベントってのは楽しい。そうそう子供たちもつくから。あんたらはもうとんでもなく酒飲んで見たこともなかったけどね。目も当てられねえ。あれはやばかった。俺がビビったもん。早えな早えな。いやいや俺まだいっぱいあるからいっぱいあるから俺失礼失礼。これ落ち着きのこれだった。締めいやでも一生いけちゃうよね。だってまだおでん食ってないんだよ。確かに。だからもったいないじゃん。そしたらあっさっさ。あーやばこの後、十日町の飲み屋行かないといけないから。いってらっしゃい、寝るわ俺。いやいやいや、そこまで連れてってやっとね。確かにね。あんなさんだけ、あんなさんだけソープ行くね。あるの。じゃあ行こうかな。お風呂。洗ってきれいにきれいにして。アンダーさんだけすごくたら面白い。俺ら温泉行ってね。まあ同じお風呂。洗ってもらうのか自分で洗うのか。最高だね。うん、ね、今回うまそうな唐揚げも買ってきちゃったけど。なんだっけあれ、なんか唐辛子みたいなやつ。ああ、はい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 。チェダーチーズとカンズリ。あ、カンズリ。アンダーさんが毎日してるのは？天ぷり。求められた今。最近俺らパーソナルトレーニングを今ちょっとしてるんですけど、源、うん、さんがね、うん、そのトレーナーの人が、うん、なんか酒を飲むとアルコールの中に糖質エネルギーがあってそれを蓄えて運動をした時に最初にそっちを使うらしいんですよ。あエネルギーで。アルコールのね。うん。うん、で、だからそっちばっかいなくなっちゃって、その めっちゃ飲んじゃうとそっちばっか使って本来消費しなくちゃいけない方を減らせないから、うんうんうん、意味がないみたいで。うんうん、
今もう全く意味のないことを今してるね。昨日あんな苦しい思いして飲むなとは言われてないけどね、うん、そもそもなんでパーソナルしようとしたの。ええそんなないってことはあんま気分で、うん、まあでも健康はでも今年はねちゃんとやっぱりジムに通う、まあ、アンダーさんも通ってると思うんですけど、うん、すごいね。どんどん嘘になっちゃうから、嘘になっちゃうから、本当だから。夕飯何食ってみて、何飲んでんじゃって、うん、今は普通にハンバーグ。じゃあ毎日、うん、先生昔は この前はスムージー。はいはい、飲んで飲んで、本当だから、本当だって。スムージーを夜ね、スムージー毎晩飲んだから痩せようと思って。で今何キロですか。85。肥やしたな。肥やしたな。だって、ね、去年78まで行きましたもんね。いや、やっぱね、ゴリゴリ制限したんですよ、うん、3ヶ月だって油物、揚げ物は全く食わなかったから、うんうん、めちゃくちゃ制限しちゃったから、うん、なるよね。まあこれがリバウンドってやつですね、きっとね、うん、にしてもね、うん、この効いてるやつとね、85キロが未だにリンクしないんで、うん、あのね、やっぱ食事なんすよ。どこまで行っても食事なんすよ。だってまあパーソナルやってるじゃん、うん、やっててだって痩せないでしょ、そんなに。痩せないね。そうそう、まあ、体重は減らないねでしょ、うん、多分食ってるからね。でもね、うん、言われたよ、あの体つきが変わったと。いや、言うんだよ、誰に。誰に言われたそれ。妻だよ。妻だよ。それ多分あれだよ、社交辞令だよ。やばい、優しいな。いや、もうね、社交辞令か。ショック受けてる。まあでももう俺ら若くないからね。いや怖いわ、これ怖いよ。あのまだおでんできてないから、ね、おでんの様子はどんな感じなの。できたどう。それでは開けてみます。わあ、すごい。しらじらしい。すごい。はんぺんが、アンダーさん、くちゅくちゅしないから。いやいや、しなくていいんだよ。やったっしょ。いやいや、やってお前、おい、指やめろ。指やめろ。手、おかしいから。ちょっと牛すじもこれうまいぐらいないとか。ちょっと待って、すごい露出狂の人みたいなって今。俺が。めくっちゃって。うわー。3回目、うん、3回目すごい。わーすごい、めちゃくちゃうまそう。シェラある、シェラここにあるよ。豪快よ、はい、よ、これ箸がね、イエース、これじゃない。あ、これかも。あ、これだ。山田くんがこれだ。はい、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 はみっちゃん、シューマイ入りました皆さん。これ入ってないね。シューマイちょっと、まあ、まずアンダーさんにシューマイだけ食べてもらおう。シューマイ入ってない。ちょっとあの、地箸で。よし、あーだす。はい、シューマイ。そうだす。めっちゃペチャペチャしてる。めっちゃペチャペチャしてる。うまい？うまい。美味しい。もうちょっと濃くてもいいかなってぐらい。あ、でもまあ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 でしょ。いろんな練り物の味がすごいのよ。いただきます。いただきます。お、シュウマイ。シュウマイ。これはうまいぞ。山田くん顔色がすごいいいね。いいね。赤い？赤い。アンダーさんもいい顔色してる。どうすか、シュウマイ。うまい、うまいわ。うまいっすよね、皮がトロトロになって。いただきます。すっげーうまい、シュウマイ。
うまっ、うまっ、便利。待って、このシュウマイぐらいがいいわ。うん、エビがね、またね、うん、最後にプリプリってしてくるから、うん、シュウマイはワンタンみたいだね、ほんと。そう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 、すげえワンタンみたい、皮がね。おワンタンです。おワンタン、おワンタン。でも、おでんに卵入ってるの初めてだな。あー、あつ焼き、あつ焼き、あつ焼き初めて。うまいよね。うまい。食ってないけど。まだ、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 最低。ヤマトさん、そういうとこあるからね。ないから。だって、ヤマト君の推しのラーメンの話しよう。この男ね。この男ね。俺が大好きなラーメン屋さん、もう昔から大好きで、もう、ほんと自他ともに取れる。うん、みんな好きな。うん、ラーメン屋さんが中華麺、うん、昔ながらの中華そば出すお店にアンダーさんと初めて行って、アンダーさん、ここのね手打ちラーメンが本当に美味しいんですよ、うん、いやー楽しみですねーって、うん、到着しました。おすぶわーおいおいおい俺が推しのラーメン屋で一口も食わずお酢全部使い切る勢いです。寝るな。そうそう、あのちょっと足すんじゃないんだよね、うん、胡椒みたいにチュッチュじゃなくてさ、うん、ブワーッて基本的にお酢一瓶使うからね俺ね。 でも一口食ってね、あーうまいっすねーって言った後にね、うん、味変するんだからね。ついたら着丼して2秒後にお酢もうぶっかけてだって俺あの時、うん、俺まだ山野くんとそこまで深い関係じゃなかったんですよ、うん、だから敬語で話すような感じだったんですよ、うん、それでラーメンあるんで行きましょうよなんて言って、うん、それでやるじゃん、やった瞬間に山野くんがお前それわかんねえだろってそのお酢わかんないでしょって言われて、さすがの山野くん。そうそうそう、普通に怒られたのよ。去年東京アウトドアショーに行ってさ、うん、3日間出店したときにさ、やっぱあの1日ずつすごい人が来てくれたからさ、やばかったね。で、毎晩飲み明かしたじゃん、うん、で、その中のなんか焼肉屋さんに行ったんだよね、1日、うん、で、最後冷麺食べようっつって冷麺来て、で、まあ、先になんか多分俺らが来てうめえうめえっつって、うん、あんなさんうわーすっかけてうめえいやお前もう酢飲んどるやん。それなんかみっちゃんに言われたそれ、うん、なんかいやいやこれもうそのままで美味しいからそのまま食えよって言われても確かで、そっから自分の好みにね変えてくってなるわけだけどね、うん、最初から言っちゃうからな、うん、そういうとこなんですよ。そういうとこだよ。アンダーさんキャラ濃いよね。うん、濃い濃い。うちらもな濃いかなってね自負はしたんだけど全然全然全然しかも一番酒飲むし。この割に全然少ないですね。いや日本酒はね。ウイスキーじゃないんだから3年も寝かして。いや3年寝かしたよ俺。得意なのは洋酒なんですよね。洋酒アンダーさんバカ強いね。日本酒めっちゃ合うんだよこれ。アンダーさん今日は新潟に連れてきちゃいましたけども楽しんでますか。楽しいです。こんな感じでなんかみんな和気あいあいと楽しくなんか刺激的に過ごしていきましょう、うん、キャバイキャバイ。うん、合うな。うまいな。おでんのために作れたんじゃないかな。やばいよこれ。カレーからうまいよな。これ缶もうまいよ絶対、うん、あいいね、うん、今日の夜は短いぞ、うん、ちなみに今何時。19時3分です。やばいわ。嘘でしょ。これやばいよ。11時15分じゃない。ここ重力強い。マジで相対性理論働いてるこれ。やばいやばい。木星ぐらい強い。強い。ここ重力強い。やばいって。だし精神と時の部屋だし。全然まあ。
ホンダーラ。ホンダーラ。ホンダーラ。ホンダーラ原宝？ホンダーラ。あなたこれちょっとコクうまキムチをあげてもらって。その間に結構水と白だし入れて、うん、キムチ鍋にします。イエーイ、鍋だったんだこれ。鍋か。キムチおでん。うん。コクうまいけど。いいけどだもん。キムチの中でコクうまが一番うまいと思う。いやめっちゃうまいよ。これめっちゃおいしい。あ、それちょっとこっちにも半ちょっと置いておきますか。うん。ちょっと置いて。大きいの？大きいの。すげえこれおでんよ。めっちゃやばい。おお。だいぶ豪快にいくね。いきます。牛すじで煮詰めて。うん。なんで5時間後ですね、次。確かにね。次の撮影は寝るわ普通にちょっとキムチ鍋でいきましょう。うまそう。明日大雪だからね。え、まあ分かんない適当適当だった。オッケー。飲むね飲むね、コシュー煽ってんだよな。いややばいよ。俺アルハラだと今思いました。思いました。あの人のこと。あれが社長なんですよ。うちの社長なんすよ。やめろや。やめろよ。おお。敵近いね。敵近いねえぞ。おお見た。おおおお。やばいぞやばいぞ。いやいやいや、それは共有しないです。ね。うん。ね。これが昭和だよ。適切にも程がある。さすがにジジだね。ジジだね。すごいね、2人ともやっぱ日本酒強いね。ほんと日本酒強いかもね。強いわ。うん、無理だもん俺こんなペース。アンダーさんは本当に洋酒だね。洋酒マジで強い。ウイスキーと、あの水も飲んでください。あ、もう飲んでる、うん、飲んでください、飲んでください。言われなくても、うん、ちょっと待って、俺も見えた。そこも入りました。俺も見えた今、はい、7時13分さっきから10分やばい、ここ重力とんでもねえよ。マジでここ重力やばいんだよ。やばいさっき1時間前に7時3分だった。そう、7時3分だったね。1時間前に1時間前に7時3分だったよね。いや、1時間前だった。本当にやばい。ここやばい。新潟の重力が欲しいこれやばいよ、マジで。なんか10分いや、中があったかいから。この前ヤマト君と2人で一升瓶を飲む企画をやったんですけど、ね、その時はねもう全然ケロッとしたんけど、うんうん、3人で効くね。効く効く、めっちゃ効くよこれ、うん、本当に精神と時の夜間確かにね、ちょっとそれっぽいけどこんな感じだった直感もぼてやべえなマジで。もうゆっくり飲んでいこう、ね、危ねー。あれ、お水もらっていいですか。ないっす。ないっす。いえで、ここに1本あります。中に冷えてます。これがいい。あ、いえいえいえ。おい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 急に筋トレしないくせに急に筋肉そうだよ。一回水で乾杯しましょう。筋トレなんて一回もしてないでしょ。だっておかしいでしょ。してるよちゃんと。うめえだわ。うめえな。ちょっとうちはね、アンダーさんのバッグにエアタグ入れてるもんね。どこにいるんだろうなって見たらね、毎回駿河にいるんだよね。いや、それニュースルの方。ニュースルの方。ニュースルが駿河銀行。ニュースルが。いや、それね、ソープなのよ。沼津のソープなのよ。あの、縁も竹なくなってきたよ。あ、本当に竹。いや、ありがとうございます。
一回アンナさんからね。確かにね。お酒も持ってきたアンナさんからちょっと一発いただいて。コシだよもう。これもうあとちょっと本当見える。仲間で戦うのやめましょうよ。やめましょう。命がもったいない。日本酒って、うん、美味しいですね。うん。けどもう今よ。だいぶ酔っ払ってます僕。僕らも。うん。こんなに一升瓶きついんですね。きついですね。あの加圧してるから、ね。そうですね。こんな感じ。こんな感じ加圧してる。まあでも最初、うん、やっぱ箱根で旅行とは言ってましたけど、うんまあ、なんだかんだやっぱ楽しいっすね。楽しい。でなんだかんだね。確かにね。うん。やっぱあのどこに行くかじゃなくて誰と行くか。乾杯。乾杯。まさにそれですね。そういうこと。そういうこと。そういうこと。いや本当そうだね。うん。確かにね。どこに行くかとかじゃないね。うん。いや本当そうだよね。誰と行くかが僕ら二人でも。うん。楽しんでくれてるんですか。いや今更それやめろやめろ。山本くん酔っ払ってる。うおー絶対見えない、絶対見えない。テクスのテクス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 テを今アップデートさせて、うん、もう牛すじが多いんで、うん、牛すじと、まあ、牛すじチゲ、うん、になってんじゃないかな。すげえ、俺カキ買ってくれよ、またこれ。あーいやーこれ何やってんだよ。いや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 、何やってんだよ。いただきます。うん、うまっ。うん、うまっ。うん、あ、コクある、みんなある。アンダーさん、コシュ飲んでるよ。いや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 、まだ新鮮だよ、俺。アンダーさん、相当コシュ。うまっ。辛っ。デュアーズ12年飲んでるでしょ。デュアーズ12年だったら、うん、勝てる。おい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 、一升瓶か。トラちゃん、トラちゃん、へぇ、うまかったね。うん、うまかった。てか、あの、ご飯に合うからいいね。うん、ね、飽きない。さすが新潟の酒。うん、じゃあちょっと最後はね、うん、代表に。そうっすね、お願いします。いやいやいや、そうっすね。アンナさん、社長。いや、社長さっき言ったよ、俺。いや、まだ、多分この後まだ全飲み切らんから。あー、もう一回ある。あるよ、まだ。アンナさん、今僕ら、うん、雪の上にいるわけですよ。うん、でも今年がね、雪が本当に少なくて、うん、ね、そう、本当はあのアンダーさんにももう真っ白な世界を見せたかったんですけど、うんうん、どうですか。いや、俺からしたらすごいよ、うん、結構。いや、新潟ね、もう本当に俺らちょっと3年目だよね、来て、うん、こんなに雪が少ないのおかしいし、うん、来る途中の群馬かに埼玉で25度。なあ、ね、ね、に先が25だった。いや、もう暑いよね、確かに ね、2月よ。確かに、ね、2月のおかしい気温だった。すごいよ、うん、ね、そんなこともありますけど、それもまた一つのね、楽しみということである。乾杯。これが代表だぜ。すげー。じゃあもう、我らの、うん、取締役、うん、肉弾戦車、うん、僕らこうね、うん、外に出てこうやっていう活動してますけど、裏でね、いつもね、アンナさんにこうフィクサーされながら、うん、フィクサーさん、お前ら火曜から木曜、うん、行ってこい、うん、やばいよ。はい、行ってきます。お前ら酒しか飲めねえんだから。黒いな、だいぶだいぶ黒いね。でもアンナさんがねと、もうね、伊豆のしずりも運営ができてないっていうところです。アンダーさんがいなかったら多分ね、
成り立ってない。成り立ってない。まあみんなそうだけど。うん、そうですよ。一人かけてもダメな会社ですよ。あ、俺なのね。まあじゃあそうですね、2024年、うんうん、始まって、まあまだ2月ですけど、うん、いろんなことがありましたね。でもうめちゃくちゃ酔っ払ってるから、うん、俺が今何言ってるか全然わかんないです、うんうん、けどまあこの3人で歩んできたのが、うん、まあ3年ぐらいですか、うん、そうだね、3年ぐらい、うん、まあなんだかんだ楽しい3年でしたね。そうだね、楽しいのはずっと、うんうん、まあでも辛いこともあるじゃないですか、やっぱ、うん、なかなかこううまくいかなかったりとか、うん、そうそうそう、あったけど、やっぱこうやってキャンプしてこう鍋囲んでいい時間過ごせるっていうのはやっぱ幸せなことですよ。確かにね。ね。ね、ニコニコじゃん。ニコニコ可愛いなと思って、好きと思って。まあだからこれもね、あともう10年20年、うん、まあ言うて死ぬまで ね、うん、やっていければなと思います、うん、まあ他にもいろんな仲間が増えましたけど、うん、まあ初期の3名でこうやって乾杯できることに感謝して、はい、乾杯乾杯。めちゃくちゃいいスピーチだったな。なんださぁ。もうチンポ濡れ濡れ。チンポ濡れ濡れ。もうチンポ濡れ濡れ。言えてないよ。言えてないから。いやいいね。いいね。たまにいいですね。もう日本酒なくなっちゃったから。うん、帰る。おふざけが。おふざけはこれに。いや大丈夫。なんだっけこれ。プライムリーバッテリーだっけ。なんだっけ、 だっけ、ネクストバターサンド。ネクストバターサンド。この後は。うん、待って。いい時間だけいい。うん、休憩も入れましたけども。おかしい。休憩も入れましたけども。7時42分発生開始10分しか経ってない。いや、おかしいよ。絶対おかしいから。まあ今からこの下にあるネクストバッターサークルの酒飲みながら、うん、しっぽりと。そうですね。ね、うん。もうやっていきましょう。うん、そうですね、うん。ちょっと一回雪に顔をうずめて酔いを覚ましましょう。ちょっといいかもしれない。確かに。こんなに酔っ払うことがあるんですね、日本酒で。めちゃくちゃ酔ったね。なんかちょっと酔っ払ってんな。ね、酔っ払ったね。いつもだったらこれ2本ぐらいと、あともう一歩ちょっとちっちゃい、ね、そうだね、うん、この前だって2人で飲んでたら余裕だったもん、ね、そう余裕だったから。いやーやばいね。年なんか持った。いや俺じゃねえやろ。俺じゃないということで、本日はアンダーさんを突然箱根の旅館に連れていくという体でやらせていただきましたけど、どうでしたか最後。いやもうなんだかんだ言って楽しいですね、うん、まあさっきも言ってくれたね。ね、まあ、誰と行くかですよ、うん、本当に。そう、まあ、楽しかったんですけども、うん、また明日、なんと、うん、さっきね、野口さんで、うん、スーパーで買ってきたものがあるんです。何、うん、なんかだっけ。いますよ。何ですか。はいよ、よいしょ。明日の動画はこちら、レモンサワー24缶飲み干すまで帰れません。よいしょ。え、は1人8本。うん、アンダーさんが20本で俺が20本。いや俺2本ずつじゃん。ということで次の動画もお楽しみに。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。